きたいと思います。はい、前回はねチンチラちゃんでチンチラのキュンちゃんで、試してみたんですけど、結構キュンちゃん気に入ってずっと遊んでたんで、今度はモルちゃんたちはどのぐらいできるのかなっていうのをやってみたいと思います。でモルちゃんはやっぱお野菜が好きなん で夏なんで夏野菜、はい、キュウリとレタス、はい、細かく刻んで隠れるように切ってみました。はい、はい、ではまず準備をしてやっていきたいと思います。せーの、えいえいおー。はい、それではこのキュウリとレタス夏野菜たちをここに隠していきたいと思います。あ、じゃあまずキュウリをこの隙間に入れて隠してみたいと思います。最近どう？最近？うん、エンジョイしてる生活をエンジョイしてるわけですね。そうですね、はい。部活はどうですか？きついっすね。きついんだね。ちょっとスパルタですね。スパルタ？スパルタか？それはわかんないけど、うん、結構割ときついですね。あんま運動してこなかったんで。そうだね。顔もマスク焼けだしね。うん、日焼けやばいっすよ、本当に。ね、はい、だいたい終わりました。うん、はい、はい、こんな感じで、ここにキュウリゾーン、ここレタスゾーン、レタスゾーンだって、レタスゾーン、レタスゾーン、レタスゾーン、はい、ここもキュウリレタス。じゃあねモルちゃんを出そうか。出そう。はい。はい、こっち開けちゃうよ。ほら、お野菜あるよ。お野菜の時間だよ。上も開けちゃう。こんな時間に開けてくれるなんて珍しいな。いつもチンチラまで手の時間なのに時間ぐらいに違いない。野菜があるのか、どうなか。めっちゃやこしい。マキちゃん消えた。めっちゃやこしい。え、マキちゃん上行きたかったの？え、マキちゃん、あれ出会っちゃったで。久しぶり、感動の再会。私の時間なのになんでこれマスクでできるのよ。マスクでちょっと出しなさいよ。かわいいな。さっきよりかわいかったね。全然こっちに興味ない。なんでみんな上行ったの、ね、ちょっとほら、ここここみんなここ、ほら、ここにお野菜あるよ。ほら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 、お野菜お野菜、おお、とお野菜、おっちょっとすげー混雑し、おこったお野菜、お野菜、ボタンスルー。おやさい、おやさい。あ、これ終わってた。おやさい、もこちゃん。おやさい、もこちゃん出てこい。おやさい、もこちゃん。ふくふく。それ手があるから逆に来ないんじゃなくて。酔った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 。はい、スロースロー。それは、そこに来たら一緒じゃないかい。それいつものおやつだよね。いやー、くだ、はい、はい、到着。はい、到着です。はい、探してる、探してる。なんか、どこ行った？俺に求めてきた。あんた今レタス持ってたでしょ。ここ、探してる。ちょっと、ここ、これ置いてもらって。カピちゃん、おキュウリ食べた。あ、キュウリ見つけた。ここにあるキュウリ食べました。お、ニコちゃん頭いい。あ、ミルちゃんが、もしかして待って、よし、あ、カピちゃんがレタスを取りました。あ、取った。こっそり持っていきました。あ、ミルちゃん困ってます。ミルちゃんどこにあるのか悩んでおります。そして奪いました。マキちゃん来たよ。ほら、マキちゃん来ました。マキちゃんも頭いいね。マキちゃん探してます。あ、あったね。あった。嗅覚がつくった。この子たち動画のこと考えてね。ね、協力的。マキちゃん協力的です。マキちゃんいつもありがとうございます。はい、マキちゃんもね、
実際になったね、先月ね。まきちゃん生誕早くないか。あれ、次の誕生日がほら、次誰の誕生日だっけ。いいわ、みるちゃん。あ、みるちゃんか。みるちゃん、お、持てた。パピちゃんすごい、一人でめっちゃ食べてます。まきちゃんはもう夢中で探してる、ね、ひたすらもうまきちゃんのためのノーズワークマットみたいなね。お、ポコタン来ました。リグーたちより食いつきか。そこはね、と、取った取った。そこ、なんか器だと思ってる、もしかして。ふんふんふん、あくんふんふん、あるんだけど、見つけられないね。ちょっとやっぱ奥に入ってるのは難しかったかもね。そうそう、みんなそろそろこっち。ノーズワークマットだよ、全員集合。ほらほら、みんな探して、ほら、かわいいよ、見つけてる見つけてる。臆病組が頑張れ頑張れ。ほら、見えるところにいっぱいあるんだぞ。見つけられるか。あ、来た来た、かわいいね。あんまり見えてないんだよ。いやいや、上、上の方だから。うん、はいはい、あれ、喧嘩喧嘩。これはボスがいっぱい食べてます。ボス、みんなピンクの、もあの、なんて言うんだろう、これなんとかゾーンに入ってきて、俺に求めないでくれ、虚しい気持ち。カビちゃんはゆっくり一人で堪能してる。お皿かと思ってる、絶対。ミルちゃんね、写真撮ってるとひたすら写真見てね。カメラじゃなくて、あ、そこカメラか。写真見てる。写真見てる。ほら、自分すごいね、これゾロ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 、モルモルたちが。偉いね、でもちゃんとみんな隠してあるっていうのを理解したってこと。そうだね、頭がおよろしいことで。モコちゃんの研究、モルキチュ、モルキキュート、モルキチュ、みんな色鮮やかだな。そう、モコちゃんだけやっぱりいるんだ。おお、喧嘩してる。すいません、臭みが出てしまいました。ないか、なくなった、なくなったかも。あ、あった、あった、待て、あったよ、マキちゃん。ほら、いっぱいあるよ、まだここら辺。あ、ない、あれない、あれない、あれない、この辺っての食べた。はい、はい、まだ食べられても必死に探すんだ。あるか、ある、ある、おいしい、よし、おじすで、おじすで、こうやって、こうやってめくるんで、こうやって、近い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 、埋まっちゃう埋まっちゃう埋まっちゃう、埋っちゃう。ここは多分モルモットには難しい。そうだね、鼻が、モコちゃんもココちゃんも鼻がね、大きいから、まん丸だから。丸見えだよ、キュウリが。まん丸の方が人気だよね。どうなんだろう、そこはもう好き好きなんだ。まあそうだよ、うん、怖っ、怖い、モコちゃん怖い。無事受け継がちゃうか。もうなんか好きかわいい。なんだろう、テンションやばい、かわいい。このままの、ままの取り方でさ、このモンちゃんの可愛さがちゃんと伝わっている、伝わっているのかな、伝わってないかな。この長男くんの可愛さも伝わってる、このマスク焼け。ほら、やめて、この先生。あれ、ミルちゃん帰宅です。最近なんかよく学校で顔出し NG なんでっていう人多いんだ。そうなの、先生にカメラで撮られる時。みんな恥ずかしがり屋さんだ。中学生なんてそういうもんだよ、思春期だもん。そうだ、そうだよ、カメラ映りたくないんだよ、恥ずかしい。
なくなったんかな。けんちゃん、かわいい。けんちゃん、いじけていちもし食べてます。いじちも。はい、カラちゃんは羨ましそうです。どちらかというとメスに。違う、野菜が食べたいんだよね。一個あげる。うん、あげて。なんで俺にはないの。カラちゃん、お手。お手って何？よし、いい子。知ってた？私のキュウちゃんお手するよね。はい、キュウちゃんお手。キュウちゃんお手。はい、お手したい。はい、お手。はい、お手。ガジじゃない？はい、終了ですね、皆さん。はい、開けました。もうないかな。もうないな。嘘だろ。ひっくり返してみて。あ、ひっくり返したらここから出てくる。あ、出てきた。キュウリ出てきたよ。はい、キュウリ。もうあんだけ入れて残ったの、これだけ？いや、まだある。ほい、出てくる。やっぱちょっとこの狭いところはやっぱり。あとこことか恥ずかしいね。ない。うん、はい、これ断崖。断崖だって。食べ残されたものたち。皆さん、ありますよ、まだ。あ、じゃあこれ唐揚げにあげる。はい、いかがでしたでしょうか。はい、今回はモルモットたちに、モルちゃんたちにこのノーズワークマットで遊んでもらいました。だいたい野菜を隠したんですけど、あのいろんなところに隠したんですけど、ここのもの全部食べてくれて、こことここ全部食べてくれて、あのここはね、ちょっとモルモットたちはモルモットたちはちょっと難しかったみたいで、ここはちょっとこのね、狭い隙間とかはモルちゃん鼻がね、あまりないので、ないって取りづらかったみたいですけどね。はい、こういうところはちゃんと全部鼻でクンクンしながら探して食べれました。はい、はい、皆さんもよかったらね、Amazon とか、楽天さんとかで、ノーズワークマットとか、訓練毛布で検索していただければ、いろんなデザインのがあるので、よかったら探してみてください。はい、ではこの動画が良かったと思った方はグッドボタン、チャンネル登録、コメント欄にコメントもよろしくお願いします。それではこの動画が、また次の動画でお会いしましょう。長男とママ